じゃあそのガンのね、病棟で作った生きてるだけで100点満点。赤い赤い血を吐いてぶっ倒れた。寒い寒い1月の午後だった。東北の被災地に通い続けてボロボロになるまで歌を届けた。仙台の病院に担ぎ込まれてまさかがんの宣告を受けるなんて。生き延びる確率はわずかしかない。ああもはや俺もこれまでか。どん底に落ちたら上がるだけ、涙枯れてしまえば笑うだけ。いえ生きてるだけで100点満点、あんたのままで最高。春も浅い3月の朝だった。千を超える万羽ずっと祈りの声が海を越え山を越え俺に届いた。飯が食える息がする、風呂に入れる、当たり前の日常が奇跡なんだぜ。愛をくれた人たちに感謝しようぜ。そうこの祈りに感謝しようぜ。信じまって仏様と拝まれるより伸びて生き張りさらそうで。イエー生きてるだけで100点満点、あんたのままで最高得点。生きてるだけで100点満点、そうこれは今生きてる。万歳。はい、ありがとうございました。